んこんにちは、木村です。雨の中やっと設営が完了しました。今日はですね、地べたに敷物、グランドシートを敷いてコットを置いてます。でその上にマットを敷いてシラフを置いて寝ようかと思うんですけど、寒いかな。夜は今はね、何度だ、16度ぐらいあります。夕方頃には雨が止むみたいなので焚き火もできるかな。やめばいいけど。いただきます。お腹すいた。おいしい。この間健康診断があって、去年より4キロも増えて高血圧って言われちゃった。そりゃそうよね。ラーメンの汁を全部飲んじゃうし、こんなの食べるし、気をつけないと。キャンプの時はねいいけど。
夕方の5時になりました。だんだん冷えてきて、今15度ぐらいです。雨が降ってるからでしょうね。ちょっと寒い。焚き火できないな。5時か6時にはやむみたいだけど、なんかやむ気配がないな。ご飯炊こう。お米を水につけときます。寒いな。今日はガスストーブ持ってきたから。いいんじゃない？米炊きます。ちょっとご飯を食べる前にお風呂に入ってきます。寒い。さあ、お風呂から上がってきました。すごいいいお湯で気持ちよかった。今すごいポカポカです。今から晩ご飯を作っていきたいと思います。今日はちゃんちゃん焼きを作っていきたいと思います。だけどこれね、家で作った味噌だれ作ってきました。野菜としめじ、さあ作っていこう。きのこも入れよう。入れすぎたかな。やばい、ボロボロって落ちるわ。しんなりするまで。これやばいな。多すぎたかな。しなしなしなさい。いい感じにしなしななってきたぞ。ちょっとしめじが焼けてないかな。これで味噌だれかけるのかな。さあ、この味噌だれかけます。
さあ開けてみよう。熱いけど、熱い熱い熱い。オープン。あ、そうできてる。そう炊きたて。ちょっとこの蓋にのせよう。さあやっとご飯ができました。もうちょっとちゃんちゃん焼きが冷めてるわ。あ、その前にまずはノンアルコールビールで乾杯します。さっきねお風呂から上がってきたら「あ、キャンプの人ですか?」って言われて、初めて YouTube 見てる人に会いました。ありがとうございます。嬉しい。言ってくれてるんだね。さあ今からモンブランを買ってきたので作り食べます。あったかい。なんか眠くなってきた。まだ8時なのに。おいしい。さあモンブランいただきます。久しぶりモンブラン食べるの。いただきます。いただきます。おいしい。中にこれが入ってるのかな。
ました。気温は7度、寒いです。なのでね、朝から昨日できなかったので朝から焚き火をしています。やっぱ焚き火はあったかい。今から朝ごはんを作っていきたいと思います。いただきます。